さあ、では始まりました。ぼちゃちチャンネル。さあ、やってまいりました。1月に振り込まれた額、つまり2020年12月の収益公開になりますね。果たして、いくら私、稼いだのでしょう。いろいろありました。本当にね、大変で。12月はコロナにかかったりとかね、すごい大変だったんですけど、そんな収益を発表したいと思います。で、これでね、本当の年収っていうのも変ですけど、一応前回のは年収発表という形で、1月から12月まで受け取った額の合計を話しました。で、今回は1月から12月までの本当に稼いだお金っていうのがわかるので、まあ、ちゃんとした年収、2020年稼いだ収益をすべて発表することができるっていう感じになりますね。どんなものだったのかね、見ていきたいんですけども、ざっとね、紹介しますけど、まあ1月が、2020年1月が38万3400円。2月が66万1349円。ね。まあ、これ入試シーズンになってますから、おしゃーみたいなね。ギャーやるぜみたいになってた時です。そして、3月になって122万9782円という形で100万を超えて、よし、もう私 YouTuber になりますみたいなね。YouTuber で暮らしますみたいなね、感じになったんですが、まあ、コロナでドンと広告単価は落ちた。っていう感じですね。まあまさに今実際にこの1月なんで、2021年1月なんですけど、それは経験してる感じですね。今も12月の時ね、ドンと高くなったのに1月また低くなってね、再生数はドンといってるんですけど、下がったなっていう印象です。まあこの頃はすごく下がりましたね。本当4月5月とかめちゃくちゃ広告単価下がってたよね。4月はただまあ再生数はすごくあったので、80万2996円という形になりました。その後広告単価また下がって、5月が49万8651円。まあこの頃本当ね、 YouTube 見てても安い広告がいっぱい出てましたね。大企業の広告とかじゃないやつですね。で、6月になりまして51万9880円。まあ似たような感じですね。で、7月62万2868円。で、8月58万2260円という形ですね。まあ大体同じぐらいのところをね、行き来してます。もう暮らせるんだからいいじゃんって思ってるかもしれないですけど、毎日動画編集してますからね。なかなかですよ。労力としては相当なもんになってますから。で、9月で広告単価がまたちょっと上がります。で、75万209円という形になります。で、まあ、あとはもうメンバーシップのね、おかげで本当助けられてるっていう感じですね。で、10月74万6192円。で、11月下がって64万1340円という形になってたわけです。果たして12月はどれだけ稼いだんだっていうわけなんですよ。12月はね、ちょっと強かったのは、まあ一番強かったのはそうですね、東大芸人、たわしさん共通テストの模試結果発表っていうですね、やはり共通テスト関係っていうのはね、まあ1月すごい再生されてますけど、今僕のチャンネルね、急上昇乗ったりしましたけど、12月もね、やはり、ね、もう一回ね、共通テスト模試もう一度ね、やりたかったんですけど、私コロナにかかっちゃってできなかったんですよね。で、これが13万7140再生されてると。で、二つ目がコロナに感染しましたってやつですね。これが117,949。まあ、これはそんなに収益としては高くないですけど、再生数はすごい。で、ただいぶやめた理由ってね、これが116,323。総先生の涙がね、あったやつになりますね。で、次が灘高なんですよね。灘高の問題解いたやつが94,488。で、次はたわしの共通テスト模試全教科生放送でやったやつですね。9万再生。もう平均再生時間めっちゃ短い。これ12時間にやってるけど、数分。このライブのやつってね、全然収益高くないんですよ。ほんとスパチャなかったらもう全然。そこだ、再生数がいっぱいあっても、ちょこっと覗いてスッといなくなっちゃう人がいっぱいなんで。で、次はつくこま。の問題解いたやつですね。これ49,264。そして次が共通テストリスニング対策1ですね。はい。44,483。そして次は灘高の実情。これ39,040。やっぱ灘は強いですね。高校関係も結構ありますね。で、次が、東進最大の事件、大量同時席。これもうタブーとされてきたね、業界のタブーですけど、野島先生に出ていただきまして、これが 37,586 再生という形になってます。で、最後が、出口先生、ただ呼び加入っていうのが 35,643。まあ、これ12月27日なんで、ほんと数日間だけですけど、ちょっとまあ、12月最後はやっぱりね、強いのを出していきたいなと思って、頑張った感じになりますね。さあ、そんな中、一体、いくらだったのか発表したいと思います。12月はまず一番下下一桁が8、
続いて、あ、いけたな。2桁目が7。3桁目が4。そして次が7。次が3。この1合ってるのか全然わかんないけど。ということで、そして最後が、01ということです。はい。ということで、137,478円ということで、2回目の100万超えを達成いたしました。いやー、すごい。いましたね。なかなか。メインチャンネルは、まあ、90万ぐらいですかね。それで、残りがサブチャンネルなんで、まだ13万ぐらいなんだと思うんですが、サブチャンネルはコロナ療養生活が始まったので、それがすごい再生されました。あ、ただ、29、30、31だけですって。なんで、その3日間だけドカーンとね、再生されたんって感じですね。1日目が 76,896 再生。2日目が 38,620 再生。3日目が 36,559 再生という感じになりますね。まあその後ね、臨海セミナーのやつがあったりとか、PCR 検査を受けますとかね、そういういろんなのもあったんですけど、まあやっぱこの3つがボンと再生された感じですよね。すごいですよ。サブチャンネルの見てる層が全然違う。メインチャンネルと。メインチャンネルはもう本当に、いわゆる17歳から25歳でしたっけ、区切り的に。それが半分を超えるんですよ。半分以上なんで、高校生、大学生がメインなんですけど、サブチャンネルの方は、高校生、大学生のが、まあまだ一応は一番多いんですけど、45歳から54歳のところでしたっけ。そこがすごく多い。なんで、もうガラリと変わりましたね。サブチャンネルも多分全然見てない人は分かんないかもしれないですけど、今まあ教育系のことについても話してるんですけど、ご飯食べてる動画ですからね、今ね。ご飯食べながら喋ってるっていうのが伸びてるっていうね。じゃあ、年収一体いくらだったのかってことですね、結局。まあもう計算してる人だったらね、すぐポッと出てるかもしれないんですけど、計算しますと、これ合ってなかったらごめんなさい。一応計算機でこうやってやったんですけど、847,6405円という形になりました。これが私が YouTube からもらったお金の全てになります。まあ、Google からもらったというんですかね。ありがとうございます。皆さんに見ていただいたからだと思います。で、何度も言いますけど、もらった額は全部発表していいですからね。これ収益発表して違反じゃないのって、規約違反ではありません。だってただただ自分の口座に振り込まれた額を言ってるだけですから。どの動画がいくらもらってるとかは多分ね、ダメなんだとは思いますけど、そのアナリティクスっていうやつの情報になっちゃうんで。でも、これは言っていいので、はい、これぐらいという感じになります。ただ、まあ何度も言いますけど、時間をね、それで割ったら全然儲かるっていうわけではありませんので。なので、サブチャンネルの労力でこれだけもらえてたらもうめちゃくちゃいい。ご飯食べて喋って編集時間ほとんどないから、だから1時間ぐらいで全部収まるので、1日1時間だけ働くのでこれだけもらえるんだったら全然いいんですけど、やっぱメインチャンネルはね、2時間半から3時間ぐらいかかってるので、それを考えるとね、合計すると、まあまだ割には合わないっていう感じですね。本当に広告単価によってね、全然違ったりとか、あと広告付け忘れちゃったりするんで僕ね、付け忘れるなんてこともあったりするので、結構大変ですね。まあ一応ね、いろいろと、今、英文添削サービス始めたりとか、塾のコンサル始めたりしてますので、まあこちらで、そう、自分がね、動かないでもちゃんとお金が入るようにしないと、やっぱもうアメリカ移住が難しくなるっていうのもあるし、あとは、巨大プロジェクトこれからやっていくので、そのためにやっぱりめちゃめちゃお金がかかる。初期にねすごいお金がかかってしまうので、授業に関してはやっぱりテレビ使ってやってみたけど、やっぱ電子黒板欲しいんで、今見に行ったりしてますので、電子黒板だから授業を、ね、できるようにやろうと思ってて、であとチャンネルもね分けてくださいっていう意見もあったんで、ちょっと考えてます。今分けようかな。ただ分けるとなるとまた収益化されるまで時間があるので、収益化されないといけないんで、チャンネル分けてもね、すごい投資して、電子黒板でめっちゃ高いんですよ。すごい投資して始めたのに収益がないみたいになっちゃったらやばいことになってしまうので、ちょっと今考え中です。新しいチャンネルできたらちゃんと告知したいと思います。やっぱ収益化されてから授業っていう感じにしたいので、少々お待ちください。あのびっくりする額来ましたんで、請求書そちらも発表していきたいと思いますね。あ、ちなみにこの英文添削に関しては、いずれは企業とか塾とかそういったもの向けなんで、今はネイティブたちをどうやって運用していくかっていうのをやってみて知りたいと思ってこれやってるので、いずれは
企業とか学校向けになりますので、ぜひね、添削サービスね、僕や河合塾のエリックの添削を受けたいっていう人は今のうちに申し込んでいただければなと思います。今年は非常に大きなプロジェクトを動かしますので、そのために動いてますので、ぜひぜひ期待してください。本当に皆さん見ていただきましてありがとうございます。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.